朝はやってくる窓を開けてちょっと深く深呼吸ウクレツなの君思い出して笑う喧嘩した行く実は留守電に失敗なんちんだろう笑い合うこと何気ない会話毎日の暮らしの中でどうだっていいこと何も考えずに浮かんでくる言葉ふとした時間が大切だって君におはようを伝えてメッセージを残して僕の一日初めに出かけたがまるで何もなかったみたいに電話してくる君の声が好きなんだ不器用になっていった何かが邪魔して当たり前なことが疎めになって僕よりも僕